けられましたよ。めっちゃ減ってる。あちゅご飯食べなんかね、今日は胃腸がそんなに動いてないからね、ご飯をほとんどあげない方がいいんだって。ああ、ひーちゃん出てきてる。ひーちゃん大丈夫？あ、ひーちゃんにかけたらやばい。ひーちゃん痛まって。ひーちゃんもしたやろ？避妊手術。これだよこれ。懐かしいやろ飲んで。ひーちゃんがシャワーしちゃった。ひーちゃんいつものマーチ。